冷蔵庫掃除で食費が変わる理由、食費が増える原因。実は冷蔵庫の中かもしれない。奥に眠った野菜、賞味期限が切れた調味料、買ったことを忘れた食材、見えないものはなかったことになりやすい。だからまた買う、そしてまた余らせる。これが食費が増える原因の一つ。でも冷蔵庫を掃除すると中身が一目でわかる。節約上手な人は特別なことをしているわけじゃない。家にあるものを最後まで使い切るのが上手。5分だけでもいい。今日は一段だけ整理してみる。冷蔵庫が整うと献立が決めやすくなる。無駄買いも減る。その小さな積み重ねが食費も暮らしも少しずつ軽くしてくれる。